ヘッド解放とことんとことん、しゃべって解放区の酒井です。本日はですね、ちょっと前回のリベンジということで、まあタコメタ治ったよということだったんですけど、まあ結果としてですね、最終的にこれが同時で回ってしまうなんていうことが起きて、もやっとしてる部分あって、まあ補足みたいな感じで、まあ動画としては完成はしたんですけど、まあちょっと本日は、これもう一回バラしたんですよ。ここでここグリスアップしたんですよね。うん、ここの部分を。まあ、要は中心回り部分っていうんですかね。うん、これ動いてますよね。うん、で結局これ最初もここ硬くなってたんですよ、バラした時。なんかそんなこと俺言ってた覚えあるんですよ。なんかCRC 刺したら動きが良くなったよなんていうことで、で本日はここにグリスを、メタルグリス、あ、メタルハベルハンマーのメタルグリスっていうのをここ塗って組み上げて、ちょっと試乗までしたいなと思ってます。はい、このチャンネルではですね、ショベルヘッドのこと、ハーレーダビッソン、バイク DIY、 バイクメンテナンス、バイクについてのお話をさせていただいています。動画の方も1000本近くありまして、まあ、少し参考になるかと思いますので、登録の方をしていただいて、見ていただいて、参考にしていただければと思います。あとですね、コメントいいねをしていただけると、テンション上がりまして、動画撮っていくことができますのでお願いします。でもしコメントないよっていう方おられたら、もうとことんとことんだけでも入れといていただければめちゃくちゃテンション上がります。 LINE でオープンチャット、公式 LINE というのもやってますので、そちらの登録して盛り上がれたらと思ってます。はい、では本日は、試乗、まあ、取り付け、もう走ってみるということで動画作ってますね。作ってきますね。で、まあ、走るたびではこっちを組み立てないといけない、もうちゃっと組み付ける予定でいます。まあ、ちょっとチャチャチャといくかどうかはちょっとあれなんですけど、はい、なんでこれを、まあここ多分俺思うんだけど、ここ今もう何の抵抗も何にもないんですけど、ここにちょっと溝があるんですよ。ここに溝が、意味不明な溝、ここから多分グリスアップするんだと思うんですよね、多分。うん、なんでちょっとここそこにこれをベルハンマーのこれをちょっとチャチャッと塗って、もうチャチャチャッと組み上げます。チャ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 ッと、絶対こっちからだよね、みんなもね。チャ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 ッと組み上げます。もうこれぐらいどっぷりって、そこの中心のところに入れときゃいいと思うんですよね。これで絶対いいと思う。これでよっぽどいいと思うんだよな。ここに確かグリスがめっちゃ入ってた覚えがあるんだよ。なんでよし、 OK、 これでもう一応ね、動くね。もちろん、はい、バッチリです。はい、じゃあまあ一番気になるのはあれだよね、全てアルファでやっているっていう今やれよって話だと思う。まあいいの、うん、はい、じゃあパパッと組み上げてきます。これ動画いるかな、これ。OK です。ちょっと針刺してで、これだよね。はい、で気になるのはやっぱこれだよね。俺が壊しちゃったようなやつ、これをどうはめるかだよね。これをちょっとまずこっちをやってきますね。めっちゃ無言になっとるわ。ごめん。これは元のついてた、壊したメーター、ネジゼンマイを取ったメーターの一応針、これ使えるかなと思ってさ、一応取ってある。
よっしゃ、着いた。はい、でこれでマイナスビビッと締めときゃいいもんね。よし、本締めいったよ。本締めしたよ。本締め、こっちも本締めしよっとくか、してあるわ。 OK。 うん、ちょっと動いてるの分かるよね。はい、 OK。 でこれでこれだよね。こういうことか。これこうはめて、ここにこうはめて、でこれをパコってつけるわけだよね。つかねえやん。どうやってやんのこれ。なんか嫌な感じだなこれ。取ったのこれ。どうやって取ったこれ。つかん、つかんよ。どうしよう、どうしよう。ちょっと一回動画止めます。これちょっと時間かかるわ。はいはい、これ外した時と一緒でさ、カポッとちょっと引っ掛けてちょっとずつ閉まってくんだ、同じように。うん、だって入ってないもんねこれね。これ結構難しいよこれ。っていう感じなんだよ。これで入ってんのかな。入ってないよね。めっちゃ難しいこれ。実は一箇所入っとんの、こうやって今浮いとるよね。一箇所からちょっとずつ閉まってくっていう感じ。これ案外難しいわこれ。はい、ちょっと一回また動画止めるね。これもあとこう地道にやるだけだもんで、なんか運パコって運よく入ってくるみたいな感じ。うん、ちょっとやってきます。はーい、すいません、今これやっとつけたんだけど、これめっちゃ大変だったこれ。うん、めちゃくちゃ大変で、なおかつちょっとね、まあいいんだけど、まあいいよね。まあ結構綺麗ついたよね。うん、そう、はい、後ろがカポッてはめる感じだよね。うん、で最終的にこのマイナスでちょっと叩いて、うん、やった。でオッケー、グリスアップもした。オッケー、メーターも動いてるね。でこれを今度こっちに取り付けてきますね。でもう次はもうちょっと外出して、もう走る準備してきますんで。はいはい、あれよ、タコメーターつけたんでちょっと試乗行きます。はい、バイクないもんね。はい、よし、雨落ちると怖いんで。よし、ヘルメットかぶった。 OK だよね。さあ、タコメーターどうなっとるか、タコメーターがどうなっとるかだよね。問題はガソリンあるから、ちょっとガソリン入れるか。ガソリン恐怖症みんなどう？俺だけか。
よし。やったー。おー、タコメーターいい感じだね。ねえ、タコメーター見えてるかな。ちょっとこれ正確じゃないよね。だってここぐらいまでしか上がらんじゃん。もっともっと上がってくれだからよね。そういう場合は多分ヒゲゼンマイが強すぎるのかな。あれがちょっとハンドルの角度を更新するから、もうちょい来るから、もうちょい来るから、とりあえずタコメーター動いとるよね。いや、動きが多分硬すぎるから、600回転ってことはないよねこれ。今もうちょい高いよね。ちょっと多分これ正確じゃないね。めんどくさいよね。バーコードをご利用の方はバーコード
うるせえな、これどうやってやるんだよ。どうやってやるのこれ。起きた。ご希望する油種の給油条件を選択し、レギュラーね。ポイントをご利用になりますか。エンジンが停止していることを確認し、静電気除去シート。キーパーのカートピン。キレイヤー調整。結構入ったね。4リットル。ありがとうございました。よっしゃ。エンジンかかるかな。ボンボーンのとこでさ、ちょっと行くだけだよね。危ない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 。もうこれで一応まあ終わりっていうか、まあ俺ヨットするわ。動いてりゃ俺いいもんで、
今戻ってきましたということでね、はい、タコメーターまあちょっと精度が悪いというか 適切な多分回転数出てないと思うんですけど、まあよっぽどいいのかなっていうところで、まあよっぽどいいのかなって言えば俺がね俺がねもうこれでもう別に俺別にまあ動きゃいいよ俺の場合はね、はい、なんで、まあ、タコメーターの修理ということで、まあ自分なりのもあれだったんですけど、まあねこう今ついてますね、はい、なんでまあそれでまあ今回、タコメーター修理ということで動画終わります。ありがとうございました。